川の堤防が決壊した茨城県常総市では増え続けるごみの処理が問題になっています今朝から横浜市と名古屋市がごみ回収の支援に入りましたこちらは横浜市のごみ収集車ですけれどもきょうから横浜市と名古屋市が常総市のごみ回収の応援に入りました常総市では土砂や浸水被害を受けた家屋などから出る膨大な量のごみの処理が追いついていません このため、横浜市と名古屋市は今朝からごみ収集車など14台や職員35人を投入しました。県外からの支援は初めてです。